休館日ということで、今回は、スタッフ持ち込み企画パスタ、冷凍パスタです。で、一つ言っときますけど、僕パスタ得意料理なんで、冷凍パスタほぼ食べたことないっす。まあ、ただ、まあ、冷凍食品シリーズやってて思ったのは、やっぱり昔よりうめえなっていう風に思ったんですよ。やっぱりね、技術が進化してるんで。なんで今回は、料理研究家が忖度なし、どの冷凍パスタが一番うめえのかというのをやっていきたいと思います。本当はね、パスタソースとかもやりたかったんですけども、また やっぱりちょっと別ジャンルなんで、これは温めるだけで食えるじゃないですか。なんで総勢18種類、これぐらいやらないとね、できないと思うんで、はい、まあ、ベストプライスとかもいっぱいありますけども、かなり有名どころっていうか人気どころ全部集めてきたんで今回、なんでこれを、やっていきたいと思います。パスタはこれ味がいっぱいあるんですよ。なんで、まあ、同系統のものを、まとめてやった方が味の比較がしやすいと思うんで、まあ、まずカルボナーラからいく。カルボナーラとクリーム系から、いきましょうか。なんで、まあ、トマト、エビ、トマト、トマト、こっちカルボ、ナポリタン、まあ、まずじゃあカルボナーラからいこうか。じゃあ最初はベストプライスの、濃厚ソース大盛りカルボナーラ、これがいくらだ。安っ、168円だって。こんな安いんだ。でもね、加熱がねすごい、もうなんか8分とか書いてある。やばいっす、企画倒れかもしんない。8分かかる。8×18、何分かかる。2、3時間か。で、一つ言っときますけど、なんかね、レビュー動画やると、これ温めるよ、とりあえず。なんか、レビュー動画やると、皆さんね、手抜きしてるっていう風に言ってると思うんですけど、ぶっちゃけて言うと、料理動画の方が全然楽です。マジで。レビュー動画、撮んの、マジ大変。全部味比較しなきゃいけないし、やばいんすよ。これ、俺、命がけでやってるんで、できれば、伸びないんだったらやりたくないです、これ。本当に。いっちゃんきついの。みんな知りたいと思うんで、やります。ただ、これだけの数の、をレビューするのって、マジ大変っす。もう本当にね、これだけ言わせてもらう。マジで大変。僕の勉強にもなるからね。美味しいパスタって、食べたら、やっぱり、来るんすよ。インスピレーションが。だから、新しいレシピも生まれると。はい。冷凍パスタの味付けとか、冷凍食品の味付けを、もう模倣して、新しいレシピにするっていうのもあります。だから、僕はすごく、この企画、すごく有意義だと思ってて、料理研究家としての勉強も兼ねて、皆さんに味を、伝えられると。で、最近の冷凍食品はこんなにいいんだよっていうのをですね、皆さんに、ぜひ知ってもらいたい。っていうことでございます。はい。これが、日清製粉のママね。ママ。はい。こいつ。皿がとんでもねえことになってるな。これ4分50秒。正直言うと、俺は、うまいはずがないと思ってます。やっぱりね、自分で茹でた方がね、簡単だし、うまいと思ってるけど、ただ値段はびっくりするね。だって168円だってよ。こんな値段で出せる、具入りで、具とソースがありで、この値段って、なかなかないっすよね。これ、途方に暮れんな。レンジ2台欲しいね。こういう企画があるんだったらね。よし。できました。大盛りカルボナーラ。はい。すげえ時間かかったよ。開けますね。わ。カルボナーラ、いただきたいと思います。具材はベーコンにほうれん草が入ってて、ただ、ほぼないですね、具材はね。僕が漫画喫茶で働いてた時のパスタの匂いするな。冷凍のパスタ出してたのよ。いただきます。全然思ったより悪くないですね。美味しいですね。なんか、もっとコシがないのかなと思ったら結構プリプリしてたよ。うまい。うん。いや、美味しい。やっぱカルボナーラというよりはなんか、卵味のクリームですね。うん。
だから本格でねカルボナーラとちょっと違う味わいがします。これ168円だったらよくね。だってコンビニでカップラーメン1個買えるよね。胡椒はね後掛けした方がいい。冷凍だから胡椒の香り全部飛んでる。香りをつけて、まあ大体家で食うだろうから調味料ぐらいあるだろうからこれで食うと、全然違う。美味しい。濃厚とかじゃないんだけど、ちゃんとあのファミレスのカルボナーラぐらいの感じになってる。ベストプライス、濃厚ソースがたっぷり、角切りベーコン&ほうれん草大盛りカルボナーラ、評価 B プラス。はい、全然うまい。で今後 の, あのパスタの仕上がりによってはあの評価が上がる可能性もあるんで、とりあえず今ね A とかあのやっちゃうとなんかちょっと大変なになっちゃうと思うんで、はい、で こちらでございます。はい、濃厚超もち生パスタ濃厚カルボナーラ、はい、こんな感じで。ソースは結構絡まりいいですね。で幅広のカルボナーラです。じゃあいただきましょうか。濃厚カルボナーラいただきます。うまっ！マジ？今のパスタこんなうめえの？ちょっと待って、これも胡椒だね。うめえ！ちょっと待って、レベル高えな、おい。こんなん出されたらさ、みんなパスタ作んなくなるよ。うめえ！麺もっちもちだし、相当いいね、これね。パスタうまいね、さすがにね。これいくらだよ。超もちカルボ、238円。超もち生パスタ濃厚カルボナーラ、評価、ゲイです。はい。うまい、パスタがもっちもちで、ソースが濃厚で、もう満足感しかないですね。うまい、燻製パンチェットカルボナーラ、青の洞窟ですね。青の洞窟のパスタソースは昔食ったな、俺。これは期待大ですよ。確かにパンチェッタだな。美味しくない。どうした、青と洞窟どうした。ママの全然うまいんだけど。359円。いやーないわ、ない。青の洞窟のパッケージ売ってんじゃねえのこれ。評価、C プラス。あの美味しいは美味しいけど、これだったら俺多分トップバリューの大盛りカルボナーラの方が全然、だってあれ値段も半分でしょ。いや全然だね。美味しそう、いただきます。あ、これやばいね、めっちゃ美味しい。やばいこれ。で、これ青の洞窟、これのが 1.5 倍高いっす。美味しそう。なるほどね、やっぱ全然違うね、これと。全然違う。どっちが美味しいですか。圧倒的にこっち。圧倒だよね、圧倒的だよね。とカルボナーラはびっくりしたわ。これ買ってきてもらってよかった、本当に。また、ママ超もちパスタ濃厚エビトマトクリームです、はい、クリーム系を最初にやろうと思いまして。ドン、うまそうね。ベストプライス、クリーミーなトマトソース、酸味とコク、大盛りカニトマトクリーム。はい、こんな感じでございます。うまい。普通にうまい。
168円っていう値段の中で圧倒的にやってると思う。パスタ舐めてた。このベストプライスの安いやつでもかなり美味しい。カニのトマトクリーム、ベストプライスカニのトマトクリーム評価ビプラ、うん、味が飛び抜けてうまいっていうわけじゃないんだけど、めちゃくちゃ美味しい。うん、超もちゃまさ濃厚エビトマトクリーム、じゃいただきます。うまっ。やめてほしい。おいしい。やっぱり、ね、パスタがうめえ。うん、このもちもち感って実は乾麺とかだと無理なんだよね。でホースも濃厚でおいしい。ただ俺はさっきのカルボナーラの方が味的には好みかな。38円だね。うまいっす。濃厚エビトマトクリーム、生パスタ評価 A だね。うん、まあカルボナーラが最終的に S ぐらいになるかもしれない、このままだと。オーマイプレミアムはね、なんか中にトレイが入ってて、これ皿がいらねえっていうね。めちゃめちゃいいですね。いい。もう今回のめっちゃ助けられてる。皿どんだけ洗うんだよと思ってるからこれ。うん、これめっちゃいいね。もうこれだけで評価上がる。スパオーだね、これね。スパオー、俺の大好きなタラコ。スパオー。あ、スパオーの匂いする。これね、これね、刻み海苔がついてるんですよ。スパオーの匂いする。懐かしい。これに、俺スパオー大好きだったんだ。ただ冷凍じゃないけどね、俺食ってたの。スパオーだ、完全にスパオー。ね、カップル食ってたまんまの味する。うまい。209円か。めっちゃ安いな。でもね、知った味。美味しいけど。冷凍パスタいいな、おい。ということで、濃厚たらこバタースパオ。B プラス。めっちゃうまいんだけど、思い出補正があるから、クオリティとして高いかどうかって言ったら、別にそこまでじゃないかなって感じですね。うん。でも、味はめっちゃうまいです。オーマイプレミアム、押し寄せるカニの旨味、至極のカニトマトクリーム。俺みてえなこと言うな。はい、でこんな感じです。中身は皿になってんのいい。あ、結構すんね。なるほど、それに見合う味にはなってるんでしょうか。青の動物はダメだったな。じゃあいただきます。うん、うん、うん、微妙。これ300、なんでさ、パスタ高いやつがさ美味しくないの。これカニのトマトクリームにはもちろんなってるんだけど、なんか濃厚さも足んないし、うん、カニ臭いし、うん、なんか微妙っすね。で麺も別にプリッとかないし、うん、オーマイプレミアム、珠玉のカニトマトクリーム、C です。はい、全然かな。うん、値段的にもまあこの器になってるとこだけいい。うん、皿ついてんのはありがてえけど、美味しさがついてこない。出しとこう。大盛りシリーズ、大盛りシリーズもバカになんないというか、結構美味しいからね。企業努力だね。でもこんなに冷凍パスタうまかったら、なんか家で作る人も減っちゃいそうな気もするよね。カップのスパオがここに登場してたら、多分S++++ になってたと思うね。本当に SSS になってたと思う。
まあ、ここから、あの和風とペペロンチーノの方に行きますね。はい、今んところダントツでカルボナーラだね。あのママのあれはうまい。これは和風醤油ですね。日本、あ、日清製粉ウェルナ。ほう、具材お。おお、すごい匂い。香りが、え、香り、え、めっちゃいいね。うま。え、きのこの食感めっちゃいい。おいしい。醤油の香りちょっと消えてるんで。吸っちゃった。うま。おいしい醤油するとめっちゃうまい。ちょっと、醤油垂らしバージョンだ。あの通常なら B プラなんですけど、醤油垂らすと A プラまでいきます。うまいっす。あのね、ニンニクの香りもすごい和風で、これニンニク入ってるよね。おいしい。タコ、これいくら？198円。これ、うまいっす。あ、俺結構好き。これはもう全然いいと思う。これゴロッと海の幸のペスカトーレ259円。なんかさっきのこれ試玉が何品かあるんじゃない？試玉が高いんだ。プラス100円みたいな感じです。試玉うめえ。めっちゃ美味しい。これ俺超好きかもしんない。ここで巻き返してきたよ。え、いいと思う、すごく。うん、タバスコ合うし、具材感もいっぱい入ってて、な、食べた感じになるね。オーマイプレミアムペスカトーレ、評価 A プラスです。はい、めっちゃいいです。なんかね、常備しときたい、これ。ああ、トマトソースの感じもすごくいいし、あの本当に美味しいです。はい、競技の結果、超もちなアバスタ濃厚カルボナーラ S に昇格しました。はい、これ S です。これはね、マジでうまい。買った方がいい。ちょっととろけさせて。うまっ。ほらすっごい美味しくなる。うまっ。うわー、 S プラスだわ。反則だから。あの醤油まではいいけど、バター反則。マジうまい。バカ。あの、エゴさん、食べてください。これやばい。みんな食べた方がいいよ、これ。これはうまいわ。これはくそうまいわ。じゃあね、店やれる。オーマイ、プレミアムペペロンチーノです。やっぱ皿になってんのいいよな。あと彩りがいいっすね。彩りがね、すごくいい。さやえんどう、いただきます。普通だな、醤油。すいません、俺がね、多分ね、こういうやつ好きなんだよね。まあそのまんまだとでも B かな。もちろんね、ニンニクの香りするんだけど、ちょっとやっぱり若干弱いかなっていう感じと、あとやっぱコクがちょっと
足りないかなって、もうちょっとオリーブオイル感があって、このちょっとさっきみたいなさ和風醤油みたいなとろみがあればもっとうまかったかなっていう感じなんだからね。紙皿だからちょっとそのあんまりとろなんかねソース感を出せなかったのかもしれないけど、もうちょっとソース感があってよかったかなっていうペペロンチューノと、うん、これがたらこです。あのスパーオの対抗馬、ちょっとねタイミングあの若干逃しちゃったけど、こっちが大盛りです。ソースがたっぷりで麺もすごいね、大盛りですね。これも168円なんで、これは大盛り 340g だって。いただきます。全然ダメ、全然ダメ、うわっ、青が神、全然相手になってない、安かろう悪かろうみたいな感じになっちゃうから、これだったら絶対にみんなスパを買ってください。うん、シーツ、はい、美味しくないっす普通に、うん、やっぱスパオと比べてしまうとやっぱり微妙、だし感はあるんだけどたらこ感はなくて、バター感もないしコクがない、うん、いくら大盛りといえどこれはちょっと違うかな、僕的には食べられないかもしれないこれは、うん、ママの贅沢野菜バジルソース、ママも出してんのね、トレータイプで、バジルの香りすっごいするね、すごいする、ソース感もすごいあるし、248円、まあ大間プレミアムと同じ価格帯ですね。じゃあバジルソースいただきます。うん、冷凍って感じだな。いや鼻から抜ける香りはいいんだけど、ちょっと旨味が足りずに、もうちょいチーズ感があっても、うん、いいかな。エノベーゼではないような贅沢野菜ママ、ズッキーニとジャガイモのバジルソース、具材感は良かったんですけどね、B-やる、うん、やる、うん、なんか感じは良かったんですけど、ちょっと違ったかな、これは。うん、これが、夏入りミートソースだね。ベストプライス。うん。あ、これは悪くない。悪くないけど、うん。あの、まあ、甘いミートソースですね。あの、なんか、よくあるミートソース。うん、ナスの感じはすごい、揚げナスだから美味しいね。うん、68円の大盛りしては、あの、かなりいいと思います。ベストプライス、大盛りナス入りミートソース。評価。B プラかな。うん。常備しとこうっていうのは、一歩、あの、届かないかなって感じですね。うん、普通にうまいです。じゃないな、ナポリタンだ、唯一のナポリタン。なんで冷凍ナポリタンってないんだろうね。ナポリタンはどうだろうな、あ、意外と悪くないな、ちゃんとナポリタンになってる、そめんでもちっとしてるし美味しい。あ、これ、うん、ベストプライスもね、ものによるね、あ、俺は好きかな、結構濃い味、ベストプライス、濃いケチャップと完熟トマトケチャップたっぷりソース大盛りナポリタン、評価 A です。この価格でこの味だったら全然いいかなって感じ、ベストプライスの中では結構団地で美味しい、美味しいですね、はい。ミートソース、ベストプライスミートソース、あ、これ190円なの？あ、いい匂いする。すごい。服が結構使われてるから原価が高いのかな。美味しいね。本当になんかスパゲティ屋さんのミートソースって感じ。うん。あの、美味しいけど、まあ結構正統派って感じですかね。ベストプライス、デミグラスソースのミートソース、評価
D プラス。まあ大体ね、ベストプライスは、ね、B プラスが多いですね。タラコ以外はちょっとだけ高い点と、大盛りじゃないっていう点があって、まあそれだったら他のでいいかな。ナポリタンかカルボナーレでいいかなっていう感じですね。いやでも美味しいです。うん、もちっと生パスタ、クリーミーボロネーゼ。これ日清の生パスタはですね180円。すごいすごいね、なんか、うん、いや、いただきます。あ、美味しい。うまいね。あの結構ね、クリーム感強いね。ちゃんとクリームボロネーゼっていう名前の通りの味付けになってて美味しいです。うん、うん、もう粉チーズしたやつマジうまい。生パスタシリーズうまいね、どこも。日清もちっと生パスタ A プラスです。チーズかかってたら S。ちょっとね、クリーミー感があって甘くないんですよね、でもだからすっごい濃厚で、あの、で生パスタがね、やっぱね、もちっとしててすっごく美味しい。この生パスタ、冷凍の生パスタシリーズ考えた人はね、天才です。美味しいっす。胃が苦しくなってきましたけど、味はわかるんで、ママの濃厚ボロネーゼ。ママ強いからね、ママ濃厚ボロネーゼです。まあ普通だね、見た目はね。あ、香りめっちゃいいね。うん、うん、うん、あ、美味しい。うん、うんうんうん、甘さが控えられてるからボロネーゼとしてかなり機能してますね。うん、個人的にはさっきのクリーミーボロネーゼがすげえうまかったからな。うん、まあ結構普通の感じにはなっちゃってますね。ね、ということでママ濃厚ボロネーゼ評価 B プラス。美味しいですけどね、すごく美味しい。これいくら？濃厚ボロネーゼ。濃厚ボロネーゼ198円。198円。さっきのやつの方が安いんだよな、189円のあれね。うん、だったら生パスタ のクリームボロネーゼ、クリーム感が苦手な人はダメかもしれないけど、俺はあのクリーム感すごい好きだったんでかな。最後、僕カルボナーラで酷評してしまった、青の洞窟でございます。牛肉のボロネーゼですね、はい、青の洞窟だよ。俺だって買って食ってたもんな、青の洞窟。こんな感じですね。青の洞窟いくら？359円。高えな。これは今日の中で一番高い。いただきます。美味しい。あのね、イタリアのボロネーゼ味がする。うん、かなりハーブ的な香草が入ってて本格だね。現地の味に寄せてるのがあの青の洞窟シリーズだね。ただあのやっぱりパスタ自体にコシがないから、うん、俺はこうなんかね、冷凍でやるような味じゃねえかなっていうようなイメージは出ちゃいますね。ソースの、本格さに麺がついてってない感じが非常にしますね。評価 B プラスでございます。はい、ボロネーゼは圧倒的にこの日清のもちっと生パスタのクリームボロネーゼが俺は一番好きです。ただこれをボロネーゼと呼んでいいのかっていうところはあるので、なんか普通にボロネーゼを食いたいっていう人はあのママの濃厚ボロネーゼを食べた方がいいかな。うん、いやー大変でした。俺すげー疲れてる。うん、どうでしたか皆さん。なんか全体的にうまいっすよね。美味しいね。あのなんか舐めてた、うん、マジで。だから何が一番うまかった？和風かな。でもあの意外だとナポリタンうまかった。ナポリタンうまかったよね、うん、意外とうまいんだあれ。じゃあもうスパオスね。俺はね和風から。いやでもね、
じゃあ、あれは反則だから、うん、バターと醤油かけたらうまいよ、そりゃ。でも、パスタ単体でめっちゃうまかったのが最初のママのカルボナーラだね。もうあれはね、あれはもう S。 生パスタ系はうまいね、うん、やっぱ冷凍で食べた方がいい気がする。このフェトチーネタイプとかは1位はこのママのザパスタに醤油とバターをかけたやつ。いやでもそれはなんかあのね良くないと思う。良くないのでこれはちょっ と審査員特別賞です。料理研究家賞です。はい、それ抜きで一番美味しかったのがショーン生餅、生パスタ濃厚カルボナーラ、ね、ママ強いね。粉チーズ考慮したらこの餅と生パスタ、クリーミーボロネーゼ、はい、ちょっと青の洞窟さんもう少し頑張ってほしかったっていう感じです。はい、疲れた。なんで皆さん、結果ママ最高、最強でした。